はい、今日はこちらをやっていこうかなと思います。皆様ご存知、スーパーカップ。いつもはね、酒のつまみとかばっかりやってるので、たまにはこんなのもいいのではないかなと思いまして、甘味いってみます。ではまずこちらを、まあいろんなアレンジがあると思いますが、超簡単スコーンを作ろう。こちらを剥いてしまいますね。この辺はまあもったいないので舐めちゃって、うん、やっぱ抹茶うまいっすね。もう舐めてるとこ、あの行儀悪いので見られない方がいいっす。うん、うまい。で、そうしましたらこちらを半分にします。くれぐれもね、横にこすると手切れますので、そこは注意してください。で、今回登場するのがじゃん、あんパンです。粒の方がいいですよ。青森が誇る工藤パンの粒あんですね。で、こちらを半分にします。で、あんこがこう偏ってるので、こちらをちょっと全体にまんべんなくね、塗り広げてあげます。このひと手間がね、大事なんですよ。で、こんな感じに広げてあげましたら、これをのせます。で、そうしましたらこれで挟むと。はい、出来上がり。ちょっとギューッと押してあげると、あらま不思議、スイーツに大変身。で、まずこれはこれで、で、なんともう一つ、じゃん、ドラえもん大好きどら焼きです。こちらも我が青森が誇る工藤パンさんのどら焼きになります。こちらもまた同じことを行います。まず半分にしまして、で、こっちはもうちょっと広げてあげるだけでいいですよ。まあお好みでね、まあ両方やってもいいですけど、上からかじってこう下とまつわるようなこうイメージでやる場合は、やっぱ片側にあった方がいいのかなと思います。そうしましたら残りのスーパーカップ抹茶味をオンします。で、こうついたのはもちろんペロリと。うん、うまい。やっぱうまいですよね。で、もちろんこれもちょっともったいないので、見えないように。うん、うまい。で、こちらも同じくサンドイッチです。お好みでこの量は調整すると良いかと思います。で、また一つスイーツの出来上がりです。では断面いってみますか。ではいきます。まあかぶりついてもいいんですけどね、まあ一応断面を見てみましょう。じゃん、こんな感じです。たっぷりアイス、これまずいわけないでしょう。ではどら焼きも、はい、ドラちゃんはこんな感じです。これもまたうまそうですね。もう溶けかかってきました。ではまずどら焼きからいただきます。うん、うまいわ。もうふわふわの、これはうまい。これでもちょっと溶けかかってるのは、あの一回冷凍した方がいいかもしれませんね。ちょっと走ってる最中に溶けちゃったんですね。では食パンの方もいってみます。こんな感じです。うまそうですね。もうとろーっとして、もう、ではうん、まずいわけがない。これもう、うん、
合わないわけがないですよね。これうまい。そうきましたらやっぱこれですか。今日は高栄菊です。佐賀県の酒ですね。で生で濁りが入っております。でシュワシュワ系なんでね、ほらこんな感じで、いただきます。おうまい。日本酒と甘味は合わないと思ってるでしょ。ですけどね、実はこれ最近流行ってるんですよ。もううん、うまっ。まずいわけがない。うん。食パンの方ももう溶けてきてますが、いただきます。うん。合わないわけがないですね。もう最高です。うん。もうだいぶ溶けかかってますが、皆さんも一度やってみてはいかがでしょうか。間違いなくこれはうまいです。あと温度のね、温度だけを気をつけないと、まあ今回はいつにもなく甘味をやってみました。よろしかったらチャンネル登録とか拡散とかしていただけると嬉しいです。グッドボタンもね忘れずにやってもらえたら助かります。ではまた。はい、これが冷凍したものです。あのね、買ってきてすぐやっちゃうと、もうあのすぐ溶けちゃうんで、もう大変なんですよ。でもすぐ食べたいとね、やっぱそうなっちゃうでしょ。でこちらがちょっと冷凍したものです。今ね溶けかかったのがこう見えてるんですけども、これにちょっとナイフを入れますと、さあどうですか。エジから最高。こんな感じですよ。でもダラーっとも来ないので、もうシャッコイ系、シャッコイは標準語、冷たい系のスイーツの出来上がりです。まあこの絵だけでもね全然 OK ですよ。ではいただきます。うん、うまいっすね。こう抹茶とあんこってなんでこんなに合うんでしょうね。うん、うまっ。でこうきましたらやはりこれですか。今度はね、うん、蒸留酒でいってみようかなと思います。スイーツとこうアルコール合わないなんてこう思ってる方もいらっしゃるかもしれませんが、よくねあのアイスとかにはもうブランデーなんかかけたりしていただくんですよ。では、うん、合わないわけがない。でこちらのどら焼きさんもまあね溶けちゃってますが、またこれもちょっと細工を。はい、こんな感じです。こんなのまずいわけがない。大体ね本当は30分くらいがベストですよ。あの仕込んでからねこれをいただきます。ほろっと溶けても、溶けちゃいますよもう。でこれをまた流し込むと、合わないわけがない。うまいですね。こう抹茶と、まあ、和のコラボですか。ジャパニーズハーモニーですよ、まさしく。残念ながらこれジャパニーズハーモニーじゃないですけどね、ブロッサムハーモニーです。ではゆっくり飲んでいきたいと思います。何かありましたらね、あのコメント欄の方にこう書いていただけると助かります。グッドボタンとかね、あのチャンネル登録とかあの拡散とかしていただけると嬉しいです。何事も決めつけは良くないです。皆様自由に思った通りにやっていきましょう。固定概念はダメですよ。ではまた。